俺がこれだけはちょっと守ってることっていうのは、破産した方がいいって言わないね。まずもう生かすところから入るっていう共通点もあるな。熱血コンサル基礎産業。基礎産業のチャンネルで会社を紹介してもらえると聞いたんですが、本当ですか？ PR 広告運用スキームっていうものを販売します。うちのチャンネルで人材が欲しいとかね、事業の提携先を募集したいとか、うちの会社を PR して新入社員の PR 材料にしたいとか、そういったような方いらっしゃいましたら、お問い合わせいただければと思っておりますので、よろしくお願いします。弊社のグループコンサルの中で資金調達のコースが人気がありますが、相談をされる方の中で多い質問は、金融機関とどう付き合うか、もしくはどのように金融機関から調達をするのかというものが多いでしょうか。相談を受ける中で相談される方に共通してアドバイスできるようなことっていうのはあるんでしょうか。なかなかこれが難しい質問なんだよな。やっぱり資金調達の悩みって10社あったら10社違うんだよな。だから資金調達のクラスというのがもう大人気なんだよ。もうパンパンになるからね、秒で。だからそれだけやっぱ銀行の資金調達と銀行以外の資金調達ってところがあるね。もうしかも大きいロットか小さいロットまであるんだから。この間なんか20億ぐらいの話聞いたよ、まさしんとこ。ビビりましたよ、まさしんもね。うちも2金取ってる会社とかと仲いいからさ、そっちにじゃあ仕組み作ってからこうやってやろうかみたいな話もあれば、本当に銀行とどう付き合おうかみたいなところまでありますよね。よくあるのがね、グループコンサルは個別面談コースと違って資金繰りをそんなに急いでるわけではないって人が多いので、どっちかというとまあ銀行の資金調達の話っていうのが多いのかな。あとでも例えば農業とか酪農とかそういったような人たちが資金調達に悩んでるっていう人も多いよね。だからその時にまさしどうしたらいいのみたいな話になってくるから、いやいや農業の資金調達、農業以外の資金調達で分けろってね、例えばっていうようなことなんかもよく言うよね。こっちは保証協会の、例えば卸売業で作っちゃえばいいじゃん。こっち作物作って、こっち仕入れて、こっちで売るってことになると、こっちでその運転資金が、調達できたりいうようなことができるでしょ。まあ、そういうふうなこととか、だいたい仕組みを知らないっていう人が多いよね。お金を集める仕組みを知らないっていうか。だからその辺、骨格をどう作っていくかっていうところを教えるっていうのが非常に多いかなというふうに最近は思うね。なんでかというと、やっぱり動画の質が変わったっていうのが大きいのかな。やっぱり銀行からの資金調達ばっかりを考えるのであれば、他のチャンネルの方がやっぱり優れてるんだろうと思う。だけども銀行手一杯でっていうようなところで、じゃあどうしたらいいのってところで来るから、そしたらまあそこの部分をこう教えるっていうケースが多いのかな。ちょっとこれも個別でやった方がいいなとか、ここの部分だけじゃあうちが資金入れようかみたいな話になったら、そこから個別で話を持っていくってケースになってくると思いますね。どちらにしてもまあまとめると、何らかやっぱり成果は出てくるんだろうというふうに思う。だからまあ資金繰りに悩んでる人も悩んでない人もね、ぜひねご参加いただければというふうに思いますよね。なかなか共通してこれっていうところはあると思うんですけど、まあ、資金繰りが今、まあ、厳しいというわけではないんですけども、金融機関とまあどう付き合っていけばいいかっていうところは結構悩まれてる方も多いかなと思うんですけども、共通して例えばメインバンクに対してこうとか、サブに対してこうとかっていうところで、まあ、考え方の一つとして共通で挙げれるとしたらどんなことになりますか？まあ、共通しないんだよ。だから、ね、10あって10違うんだから。だからまあ銀行のまあ条件変更をしてる会社がもう例えばもう目いっぱいね、言っててみたいな。でも俺がね、ただ一つ共通して言えるというか、アドバイスというか、俺がこれだけはちょっと守ってることっていうのがあって、破産した方がいいって言わないね。このアドバイスはずっと俺がまずもう生かすところから入るっていう共通点もあるな。もう本当にやばいようなところから立て直したいのもあるしね。じゃあうちの会社潰れた方がいいんじゃないかと思うみたいな人なんか、まあ最後の1回か2回かいうところをまあ騙された思って入ってうまくいったいう人もおるからね。実際もうチャンネル登録者6万人以上おるんよ。ほんで毎日5件ぐらい相談来るんだからね。中にはそういう人もまあおったりするんですね。でそれがなんと1万2000円で受けれるというのがこのコンサルのすごいところなんだよね。
ぜひね、ご参加いただければと思います。ちなみにね、この、12,000円のグループコンサルのフィーっていうのは、まさしのポケットに入ってないんだよね。これ、YouTube の広告に使ってます。だから、よりこう、お客さんが集まるような仕組み作ってるんだよ。これ今度セミナーを実を言うとグループコンサル生はもうこの動画出てる時にはもう出してると思うんだけど、ハイブリッドメディア戦略ってうちの会社で呼んでます。ぜひね、そういうとこを知りたい人っていうのは、そのうちの会社のグループコンサルに S クラスというのがあるんでね、そこでぜひ聞いていただければというふうに思っております。まあ毎月12,000円かかるんですけども、5人1組のクラス、10人1組のクラスというのがあってね、資金調達のクラスが、さっきも話したんですけど、人気なんですけども、まあ、大体、1社頭10分から15分ぐらい話して、100社ぐらい、まあ、全部で参加してんのかな。で、200社ぐらいまでやっていきたいとは思っておりますので、よろしくお願いします。それと別にね、やっぱ今、資金繰りが今何とかしたいっていう人多いんですよね。そういう人のために、個別面談コースというのを用意しております。この個別面談コースというのは何がいいかというと、財務資料全部見ます、うちが。30分で4万8000円をいただいております。これ何がいいかというと、うちが資金打つんだよね。だから資金を打つから、どういうふうに打ったらいいか、できるできないいうところも含めて判断するので、非常に速攻性があります。こちらの方もね、30社ぐらい参加していただいてるのかな。50社ぐらいまでやっていきたいので、ぜひね、ご参加いただければと思っております。最後にそうは言ってもね、これも1日200人増えてるのよ、このチャンネル。見たばっかりでね、ちょっとようわからんとかね、無料の範囲内で話を聞いてほしいとか、そういった方がいらっしゃいましたら、遠慮せずにですね、この上の電話番号か概要欄にリンクを貼っておきますので、よろしくお願いします。会社の資金繰り、資金調達でお悩みの方、補助金、助成金申請のサポートが必要な方、バックオフィスを任せて本業に集中したい方、お金の悩みは誰しもが持ってる悩みで必ず解決できる問題です。ご連絡お待ちしています。